最近流行ってきてるベルジャンマリノは、ね、日本でもね、だいぶ流行ってきたけども、昔はね、見向きもされなかった。もう何年前か、30年もっと前だな、35年、36年、37年くらい前かな。そのぐらい前に、ベルジャンタービレン、バルジャン、ベルジャンタービレン、ベルジャンマリノは、あとブロネンダール、この3つ、このベルギーシェパードたちがね、日本にね、輸入され始めました。まあその前にも来てはいたんだけども、大掛かりに輸入されたのはここの辺りだと思う。で、その時のイメージからいくと、タービレンとブロネンダール、ここら辺は非常に活気があっていい犬だと、ここら辺素晴らしい犬だよと、そういう、ね、評価高かったです。当時はベルジャンマリーナの評価って、ね、低かったね、日本では。なんで低いって言ったら、ちょっとね、この2つはキャラクターが全然違うんだよと。同じベルギーシェパードって言うけど、ちょっとキャラクターが違う、凶暴だよと。荒々しいから、あれは飼いづらいねって、そんな言い方だった。日本の、ね、地区犬団体の、ね、バカどもがそういうふうに騒いでました。でも実際にはね、はっきり言って俺に言わせれば、やつらの見る目がない。ちょっとね、バカだったんだと思う、やっぱり。それね、ペットのことしか考えない。ペットとして飼おうと思うからそうなんだよね。犬としての評価からいけば、この3つの中でどう考えたってダントツにマリノが一番だと思う。ペットとして生きる道もあるわけだから、ペットとして生きるんだったらば、グローネンダールだったり、ベルジャンタービレンだったり、そこら辺のがやっぱりね、ペットとしては優れているよ。ね、見た目だってね、ちょっとね、毛が長くてね、ラフコートでね、優美だし、それはね、優れて言ってる意味はわかる。だけども、犬の訓練性能という意味ではマリノはダントツだと思う。ただしね、俺ちょっとね、疑問がある。昔見たベルジャンマリノあって、今とちょっと形が違ったよ。今とタイプが違った。若干細身だったね。それで、もうちょっとね、神経質だったかな。神経質な部分がちょっとあった。だからね、今とタイプが違うと思う。だからね、昔のはね、ひょっとしたらね、ただ荒々しさが目立つ犬だったのかもしれないよ。だけど、訓練すれば、軽量に訓練性能は昔から高かったんだと思う。で、これね、跳躍的にこのマリノアの評価が上がったのっていうのは、やっぱりジャーマンシェパードがマリノアに影響を与えたためだよ。これがやっぱり大きかった。影響を与えるって何かっていうと、要するにハイブリッドしたってこと、クロスしたってこと、要するに血の行進にジャーマンシェパードを使ったんじゃないかってことだね。このね、行進に他犬種を交配するっていうのはいけないことでね、家畜だから、もともと。そんなこと言ったらね、はっきり言ってほとんどの犬が元から雑種とも言えんだから、それがダメって言っちゃったら。そうじゃない、家畜っていうのは恒常、あるいはその血統を、永続していくためには別犬種の力を借りて、血の更新をしていかなきゃいけないよね。そうしないといけない。で、それを行わなかった犬種っていうのが、やっぱりブルドッグなんかはね、そうだよね、ちょっとね、いきなり方向に走っちゃったね。ブルドッグも、ブルドッグはちょっと関係ないから、ブルドッグはブルドッグのね、また会を設けますので、その時に話すとして、とりあえずね、マリノアの話だけども、それでその時の、ね、シェパードの影響がすっごく多かったんだと思う。で、その会やって、マリノアは今ではドイツでもフランスでも警察犬として大活躍だよ。なんたって何が有利かって言ったら、ジャーマンシェパードで体が小さいんだよ。これでできる作業内容って、ね、ほとんど一緒なんだよね。そうなると、体が小さいと有利に働いちゃう。どういうふうに働くかっていうと、運搬が楽だろ、作業犬だもん、運ぶ必要がある。だから運搬が楽で、餌代が安くなるわけだから、コストもかかんなくなってくるわけで、できる内容が一緒だったら、やっぱりマリノはね、いいよね。それにマリノはね、力もそこまでないっていうことで、シェパードと比べればだよ、十分力あるけどさ、だけどシェパードと比べれば力はね、若干幾分治ってないってことで、女のね、人、女性でもトレーナー、訓練士が扱いやすいぞっていうことで、ちょっと脚光を浴びた。そこのところは俺ね、実際にはどんなもんかと思うけど、どういうことかっていうと、マリノアっていうのは、やっぱりね、シェパードよりはアグレッシブだよ。だから、アグレッシブで興奮しやすい犬が、女の人の方が扱いやすいっていう理屈は俺ねえと思う。だって、体の大きさよりも、やっぱりね、俺、アグレッシブさっていうのは、やっぱりね、犬が突発的にバンって出す力、それっていうのは強い方がやっぱり女の人は扱いづらいと思う、はっきり言って。だから、それを安易に、安直に、体が小さいから女の人でも飼いやすいよっていうバカな犬やとかもいるけども、それはね、全然違うと思う。
で犬の専門家もどきみたいなとかね、犬の訓練士、犬のね、訓練士もどきとか、そういうのもみんなね、体が小さい方が飼いやすいよって、バカだなお前は、って犬は体が小さい方が飼いやすいんじゃないよ、その人間とキャラクターが同じものが飼いやすいの。だってそうですよ、だってね、結婚すれば分かることだよ、ね、体が小さい旦那扱いやすいかってそんなことないんだから、キャラクターが合ってるもの、ね、お互い生活して、ね、楽なリズムのものが、ね、やっぱり一緒に生活しやすいの、ね、人間同士暮らしたってそうなのに、なんで犬だけ別なんだって、本当アホかお前はっていうの、本当に俺はね、それを、ね、声を大にして言いたい。だから犬のバカどもは自分の売りやすいとかそういうのですごい尊重して言っちゃうけど、それは間違いだと思う。まあここでまあね話はマリノだかマリノに話は申しますけど、本当にね、訓練性能めちゃくちゃ良くて、本当にね、驚く良さ。俺ね、何を驚いたかって言ったらばね、覚えるね、速度だよ、速度。だけどこれものすごい速いんだけども、何がね、シェパードとの違いかっていうと、シェパードってね、人間がチョークチェーンでパンってやってのパッと後で着きなさいって、ちょっと引っ張って微調整して こっち着なきゃダメでしょ、こうやんなさい、こうやって人間が動かして、実際に体を動かしてこうってやってあげる覚え方もすごい覚えるの早い。あ、そうなのね、あ、こうなのねって、そうやって覚えていくの早い。だけどもマリノアの学習速度はそうじゃないな、他のね、野生動物と同じ、そうじゃない、行動学習で覚える。要するに、トリーツじゃなくても褒められるタイミング、声をかけられるタイミング、パンパン覚えるよ。まあ、シェパードもそうなんだけど、シェパードよりそれは早いと思う。うん。だから、トリーツを使ったトレーニングは、こんなに向いたいの他にいねんじゃねえかっていうか、すごいスピードで覚えます。これはものすごい。ただね、やっぱり興奮性より高いの多いよ。うん。おとなしいのは、それはおとなしいし、そう教えなきゃいい。訓練士というか、ね、訓練士なり、飼い主の腕が重要になるところだけども、マリノアの攻撃性の強さというのは良さでもあるけども、それと同時に飼いづらさの一つでもあるわけ。それをどう利用するかで、その飼いづらい部分というのは作業犬としてはものすごい有用なわけだよ。うん。簡単に言うとね、皆さん知らないかもしれないけど、銃でパーンと撃たれる、警察犬一発で止まんないからね。人間だって一発撃たれても止まっちゃうよ。警察犬一発ぐらいね、弾丸当たったってね、止まんないからね。うん。マリノアのそういうね、アグレッシブなハイテンションってのはそれなの、それができるってこと。もしそれができなかったら一発当たった時で止まっちゃうわけよ。うん。それだと要するにね、まあ、こんな言い方してね、今もう、ね、時代遅れの言い方でしょうけど、作業犬として考えると弾丸一発で止まっちゃうのよりかは、一発ぐらいは我慢してバクッとやってくれるの方が有利なわけ、有意義なわけだ。そういう意味でもマリノアは向いてます、あの性格が。だけどペットで飼う にしてはね、弾丸が当たっても走ってくれるように飼いづれえぞと。それでその通りだけども、それっていうのはトレーナーが子犬のうちからダメだよ、いけない、これはいい、これはダメってやればもうデコピン一つですみませんってひっくり返っちゃうから、うん、そういうことも可能。そのぐらいに訓練はものすごく入りがいい。これマリノアの飼育の仕方というかね、トレーニングの特徴をね、一つにアドバイスします。このね、シェパードっていうのはね、案外簡単に言うと体罰にも強い。うん。体罰ってのは何かっていうと、実際にボコボコにぶん殴るって意味じゃない、ちょっと叱られ続けること、叱られ続けるいけない、あ、これもダメ、あ、これもダメって、そうするとだんだん犬って萎縮していって学習速度落ちちゃうんだよ。でもシェパードっていうのは案外強い、それでも持続するんです。だから訓練に使える時間が長いわけね。でマリノアっていうのはそういうのね、あんまり強くない、正直言って。だけどもマリノアは叱っちゃダメなの、簡単に言うと。褒めるだけでトレーニングしていってバンバン覚えるから、そして褒めるだけでもじゃんじゃんおとなしくすることできるから、うん、そう、それがコツです。だからこのマリノアは飼い主を選ぶというよりかは訓練方法を選ぶといった方が正しいと思います。訓練の仕方っていうのもね、ゆくゆくに、まあ、紹介していきたいと思うんだけども、訓練の仕方に、作業犬の訓練の仕方と家庭犬の訓練の仕方って違うんじゃねえのとか思うかもしれないけど、基本は一緒なので、家庭犬だろうが飼育犬だろうが何でも一緒、猟犬だって一緒だから基本は、うん、だからそういうのに一つずつまたね、今後ね、紹介していきたいと思います。